ちは谷さんです。谷さん、体力なし、お金なし、時間なし、勇気なし、何も持ってない人です。よし、僕にできることは大体誰にでもできるような、そんなチャンネルとなっております。ふーし、暑っ。今ちょっとあの里山を一本、まあ走れてないんですけど、全然走ってきたんですけど、やっぱマウンテンバイクは秋ですね。めっちゃあの涼しいですね。やっぱ秋か冬ですね。ちょうど今からがシーズンインですね。ああ気持ちいいな。あ、鹿や。鹿の声が、人が来たよっていう合図を送ってますね。どこにいるんや。いないね。逃げた。特に何もせえへんのにな。はい、か、行こう。よし。この前ちょっとした動画で、山、登山者の人が山のてっぺんで、まあ岩場をこうなんか登ってはったんですけど、上からクマがブワー襲ってきてましたね。見ました？誰か。あれ見たらクマ恐ろしいですね。どうしたらいいのかな。どうすることもできないですよね。あれは怖いな。あと大台ヶ原の見晴らし台で一人あのクマ襲われてましたね。けどあの見晴らし台の展望台から飛び降りて、まあ滑落して怪我はしたけど、クマに襲われることなくっていう事件もありましたね。やっぱ秋は攻撃的なんですかね。でクマ鈴鳴らしててもあかんから、だからクマに会ったらもう運ですね。会わんようにしてても会ってしまうっていうことがよく分かりましたね。話し声喋っててクマ鈴鳴らそうが、来るときは来ると。で来たら来たで、そのクマ撃退スプレーですか、あんな出す暇多分ないと思いますね。遠くにいたら使えるんかもしれないですけど、まあけど風向きとかもありますしね、難しいところっすわ。まあ山入るときはみんな注意しましょうっていう話です。それでは皆さん、良い。良いクマライフを。さようなら。